全然釣れません。多分風ですね、はい、風が強いんで。来ました。すごい。上げていいよ、上に。お、すごい。釣れた。いいよ、そのまま魚見して。ツルツルですね。はい、こういうのが取れます。うわこういうのが釣れました。ちゃんと生きています。すごいですね。もう多分時間が経ったら死んじゃうと思うので、はい。こんだけ釣れました。じゃん。すごく釣れて、なんか釣ってる時も面白かったので、ぜひ皆さんもやってみてください。